どっか、その本の上に全部置いて外に出しとけばいいっちゅう。なんでベランダに出すの？ベランダに出したら冷たくない。そこでいいが。下でじいちゃんもいいか。
응?
느꼈어. 느꼈어.
응? 근데 그게 되게 핫도 있어?